4日目になりますね。今現在が4位です。昨日はあの最後の最後で3位までやって、今日は3位に行けたらなと思います。ありがとうございます。応援よろしくお願いいたします。よし、はい、ありがとうございます。ティッキーさん、ありがとうございます。皆さん告知見てくださりありがとうございます。3月31日、3月31日にオアシス21でその観覧無料のライブをさせていただくことが決定いたしました。はい、平日となるんですけれども、あの物販などもありますので、ぜひ遊びに来ていただけると嬉しいなと思います。オアシス21では外で歌ったことあるんですけど、そのステージ上ではその初めてなので、貴重なね、1月31日か、あ、ごめん間違えた、1月31日です。1月31日にオアシス21でやります。歌わせていただきます。1月です、すみません間違えました。はい、山猫さん、ありがとうございます。あ、来てくださりありがとうございます。お待ちしておりますね、ありがとうありがとうございます。そうですね、夜の時間で外のイベントも、外のライブか、外で歌うのも、あ、でもそう、あ、そっか、そうですね、何かとあの昼が多かったですもんね、初めてですね。はい、ちょっと平日なのでね、お仕事とかの都合でちょっと難しいよって方が多いかもしれませんが、ね、来れる方ぜひお待ちしております。ありがとう。ゆうりょうさん、ありがとうございます。ゆっちゃんさん、ありがとうございます。ありがとう。物販はワンマンライブに向けての、物販になりますので、はい。また詳しいことは、おいおい。はい。物販ありますので、ぜひ。そのスケートリンクがあって、なんて言ったらいいんだろうな、下、オアシス21って一番下があるじゃないですか。一番下にステージがあるんですけど、その真ん中、ど真ん中にスケートリンクが今あって、で、そのなんて言うんだろう、その、難しいな。その向かい側に、あれだ、ステージがあるって感じなんですよね。だから、地下、下側なんですよ。その皆さんが想像してるオアシスは、多分今までは私が外側が多かったから外側かなと思うんですけれども、オアシスの中の地下になります。地下にステージがあります。撮影は OK です。はい。ご自由にしていただいて大丈夫です。たくさん撮っちゃってください。はい。ありがとう。あ、滑ってく？私もね、滑っていきたいんだけどね。また次の機会に。うん。そうです。3月、あ、じゃ間違えた。1月31日にも物販がやります。はい。1月31日の、今回告知させていただいた、ライブで、物販をさせていただきます。はい。物販はライブの後です。はい、そうですね、栄オアシス21に来ていただければ、結構栄の駅出てすぐ見えるので、うん、でかいので大丈夫だと思います。あ、そこじゃなくて栄の駅とか初めて来られる方も結構分かりやすいと思いますので、はい、ぜひお待ちしております。ありがとうございます。その前なんかあれなんですよね、YouTube の動画の撮影をその境でしてた時に、たまたまなんか音楽が聞こえてきて、でオアシスやった時にその音楽が聞こえてきて、そういうイベントでライブされてて、あ、歌われてると思って、私も歌いたいと思って、で、その、
いませんかねって話したところ OK が出て、特別そうありがたいことに OK が出まして、そうなんですよね。オアシス21は結構あの名残があるんですけれども初めてですね。いろいろとねイベントをね多くやられているところなので、うん、前々からあのずっとどこで歌いたいなと思ってたので、やっとね、そうですね、歌わせていただきます。頑張りたいと思いますので、皆さんぜひ遊びに来てください。よろしくお願いします。そうですね、そこでワンマンの告知もさせて、はい、よし、ありがとうございます。あ、ちょうど期末ですか。あれ今の時期だっけ期末って。あれ1月学年末か。あーファイト頑張って、はい、それではね、お待たせしました、歌っていこうと思います。よろしくお願いします。皆さんお忙しい中だと思いますがね、行きたいと思ってくださってありがとうございます。ありがとうございます。あ、今日はジャージなのは、そのさっきまであのあれだ、あのボチザロックのあの撮ってたので、で時間がなくてそのまま着替えるの忘れて、そのままですね。そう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 、やっぱあのピンクのジャージ着てた方がいいかなと思って、そうボチザロックめっちゃ今着てますよね本当にね。だからあまりうまく撮れなかったけど超難しかった。またアップします。そう結束バンドがすごくあの人気だから、で好評だったので意外と、だからあのせっかくジャージも買ったのでもう一曲ぐらい歌おうかなと思って、だからあともう一曲ぐらい撮ろうかなって思ってます。はい、その主人公のねぼっちちゃんがピンクのジャージが結構あのあれですもんね、イメージとしてありますので、はい、それでは歌っていこうと思います。リクエストよろしくお願いします。ありがとうございます。あ、上向いて歩こうね。あ、そうだね、あ、そうだ、阪神淡路大震災だね。あ、でも上を向いて歩こうがね、ちょっとねそのワンフレーズしか歌えないから申し訳ないです。前ってフルっていうか一番だけ歌ったことあったっけ、あったっけな。はい、フリージャーいいね。最近ね地震も多くてすごく怖いですね。南海トラフとかあのよくあのくるくるって言われてますもんね。だから怖いですね。そうなんだ、生まれる前か。まだそこまで大きい地震は体験したことがないのでね、本当急に来ると思うので怖いですね。心構えとかもなしに。
いつかね、何日の何時に来るよってもう分かるような時代が来たらいいんですけどね。いやー、怖いものだ、怖いものだ。いや、なんか何だっけ、今年来るとか言ってなかったっけ、南海トラフって前ツイッターのトレンドに上がってましたよね。だから、え、来るのって思って、そうそうそう、トイレ友達のトイレ待ってる時に見てて、ツイッターで、え、トレンド、あれ来るの今日、なんか近々来るみたいなツイートいっぱいじゃんって思って、ちょっと心構えしてたんだけど、ねえ、でもまあそろそろ来てもおかしくないですもんね。だって愛知県近くない？すごい近いよね。震源地としても近くない？どこ来ても近いと思う。怖い。非常食とかね、確かビスコがあったと思う。腐ってない？大丈夫？あれ賞味期限そろそろじゃない？ね、まあ、いつか来そうですよね。いつかね、その予知が的確な時代が来ると思うんだけどね。ね、皆さんも非常食とか賞味期限とか大丈夫ですか？で、言っても見たのは前の家でだから、今の家でどこにあるのかがわからない。どこなんだろうな。でした。リクエストありがとうございました。はい、ありがとうございます。リクエストありがとうございました。ありがとう。イベントの応援もありがとうございます。皆さん、ふわちラジオ3つお持ちでしたら、ぜひそれで応援していただけると嬉しいです。よろしくお願いします。ありがとう。初コメもありがとうございます。ありがとう。すみません、初め喋りすぎちゃったのでね、じゃんじゃん歌っていきましょう。よろしくお願いします。はい、ちょっと前かな、リクエストが。まさくんさん、ありがとうございます。ありがとう。森川さん、ありがとうございます。ありがとう。なおなおさん、ありがとうございます。ちょっと前に戻れないな。どこだこれ、どこだ、リクエスト。ちょっと 前すぎたな、どうしよう。ないな。もっちーさん、ありがとうございます。ビンゴさん、ありがとうございます。前すぎた。山猫さん、ありがとうございます。
何声が切れすぎた。ありがとう、キテンさん、ありがとうございます。セーランユイ。セーランユイ。あり。あ、というもそうですね。その曲ですよね。要するに2曲歌っていこうかなと思います。はーい。オッケーオッケー、あれこれってオッケー、 to you ね、 to you to you to you、 オッケー、うんうん、あれなんか硬いぞ。でバンクバンドさんの、う、合ってるよねの to you 歌わせていただこうと思います。リクエストありがとうございます。バンクバンドさんの To You でした。リクエストありがとうございました。素敵な曲ですね。ありがとうございました。アイオさん、ありがとうございます。歌ってる途中もイベントの応援ありがとうございます。ありがとう、ありがとうございます。はい、バチバチありがとうございます。ヒロさん、ありがとうございます。ヨアさん、ありがとうございます。セサピーさん、ありがとうございます。ありがとう。たかしさん、ありがとうございます。ひろさん、ありがとうございます。ありがとう。ようくんさん、ありがとうございます。素敵でした。ありがとうございます。ありがとう。僕のこと。これはアカペラでいきます。パチパチ、ありがとう。ひろくんさん、ありがとうございます。出るかな。僕と君とでは何が違う、同じ、ちょっと低いとこが出ないな。僕と君とでは何が違う、同じ生き物さ、分かってる。でもね、僕は何かに怯えている。みんなもそうならいいな。出ない。
聞かせる明日もあるしね。ミセスグリーンアップルさんの僕のことでした。ごめん、ちょっと今日うまくいかなかった。リクエストありがとうございました。ありがとう。全然出なかった。高いね。こんな高かったっけ？ありがとうございます。カスカスだな、曲を。ありがとう。歌いすぎちゃったかな。ありがとうございます。すごいわ。ボーカルの人。すごいわ。すごいっす。すごいな。高すぎ、高すぎ。ありがとう。はじめ低いし。だからさ、キー上げもできないし、キー下げもできないし。なんてえぐいちい曲なんだ。ありがとう。むず、むじむじ。全然歌ってこう。全然歌えてない。白い声たちね。今宵涙こらえて奏でる愛のセレフェイ。今も じゃん。え、なんか終わっちゃったんだけど。え、なんで？終わるって押してないんだけど。飛んだ？絶対飛んだやん。絶対飛んだやん。なんか携帯おかしいもん。熱くなりすぎ？絶対飛んだやん。ごめん。入り直してくださってありがとうございます。もうやだ。絶対飛んだね、落ちちゃったのかな。でも画面は切れてなんか、なんか急に配信終了しますかって出てきて、だってバツは上の方なのにさ、全然何も押してないのに出てきて、でなんか押しちゃったら、全然熱くはないんだけど、ごめんなさい、すみません、もう一回入り直していただいちゃって。大丈夫ですか？バグったと思いますね、多分バグっちゃった。もうごめんなさい。よし、じゃあ白い恋人たち歌っていこうと思います。申し訳ないです、入り直していただいて。多分バグですね。急に終わっちゃった。ごめんなさい。びっくりびっくり。びっくりびっくり。ごめん。すごいすごいのかな。なんかさっきからコメントもちょっとバグるし。ねえ、今日ついてないな。ああ、そう、今度、あれ、ホームルームでさ、映画見るって話したっけ？してないっけ？確かしたような気がする。してない気がする。あ、してないっけ。見るのがさ、イットなんだよね。イット2だっけ。イットって知ってる？ホラー映画。めっちゃグロいやつ。しましたよね。で、その日友達いないらしくって、もう私一人で見なきゃいけないっていう。寝れないじゃん、夜。だから私イヤホンしてセーラームーン見ようかなって。なんでだろうね、わかんないけどさ、めっちゃホラーなの。学校でイット2時間かけて見るの。すごくね？ピエロのやつ。
そう、それでね。今日全然怒ってないよ。いや、ただ最近なんか、ラフになりすぎてたかなと思ったから、きっちりしようと思って。もうずっとセーラームーン携帯で見てようかな。絶対絶対もう一人で見るの怖すぎねん。一人で見るの本当に怖すぎる。セーラームーン見てようかな。いや、保健室行っても暇じゃん。暇だから友達に「セラム見とけば?」って言われたから、セラム見てよ。さすがにあれは怖すぎるでしょ。ねえ。知ってる?みんな、いっと。いや、違う、なんか、生徒で決まったの。誰もなんだか、多数決って多かったのかな、一番、一等が。一等怖くね。じゃあ、桑田佳祐さんの白い恋人たち、行こうと思います。夜に向かって雪が降り積もると悲しみがそっと胸に込み上げる。涙で心の火を消して通り過ぎてゆく季節を見ていた。だから夢と希望を
がとうございました。桑田佳祐さんの白い恋人たちでした。リクエストありがとうございました。ありがとう、ありがとうございます。リクエストありがとうございました。ありがとう、ありがとうございます。うん、ありがとうございます。コッペさんありがとうございます。マサくんさんありがとうございます。さやきさんありがとうございます。皆さんイベント応援ありがとうございます。ゆきゆきさんありがとうございます。あらてつさんありがとうございます。しげのりさんありがとうございます。皆さんありがとうございます。皆さん、ふわっちラジオのアイテム3つお持ちでしたらぜひそれで応援していただけると嬉しいです。よろしくお願いいたします。かつくんさんありがとうございます。よしのりさんありがとうございます。あいおんさんありがとうございます。ソピーさんありがとうございます。トッティさんありがとうございます。みんなありがとう。はい、じゃあもう一曲歌ったらラストにしようと思います。ラストは何歌うかな。ありがとう、ヨアさんありがとうございます。匿名さん10個もありがとうございます。ありがとう、モッチーさんありがとうございます。ありがとう、マリリンさんありがとうございます。ありがとう、たかしさんありがとうございます。ラスト何しようかな。ロックのやつロック、何がいいかな。ロック派とバラード派ってどっちもいると思うので、いらっしゃると思うので。なるほどね、和平つながりで汗の手紙それでもいいかも。あ、そう、今瞬間センチメンタルじゃロックだったら歌おうかなと思って、もう一個がその忘れ島のことの歯久しぶりに歌いたいなと思ったんやけど、どうしようかな。じゃロックと静かめんで、うちでルチモで終わった方がいいかなと思って、じゃロックはまず瞬間センチメンタルいきますね。うんうんうん、久しぶりすぎて覚えてるかな。瞬間センチメートルいきます。交わしたはずのない約束が今日も僕らの未来を奪おうとする。欲しがっていたものを手にしても素直にうまく笑えないのはなぜ。溢れる涙迷わせ後悔じゃない。
スキャンダルさんのセンチメン瞬間センチメンタルでした。大丈夫？お断りしてない？ありがとう。ロックだね。マサ君さん、ありがとうございます。かっこいいよ。ありがとう。ありがとうございます。久しぶりに歌ったぜ、ロック。ありがとう。大丈夫？お断りしてない？大丈夫？携帯壊れてない？大丈夫？ありがとうございます。あれ、もうこんな時間ですね。どうしましょう。じゃあ、千の手紙で終わろうかなと思います。あ、忘れ字の言葉も歌いたかったな。ありがとう。大丈夫ですか？どうしようかな。どうしようかな。まだ足違うよね。どうしようかな。どうしようかな。どうしよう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 。どっちかで迷ってる。ありがとう。むねこさん、ありがとうございます。むねかわさん、ありがとうございます。ありがとう。ロックロック。ロックロック。ありがとう。うん。いや、もうどっちも歌いたいのよ。そうだね。じゃあ明日、セル手紙にして、今日は忘れ字のことの葉で終わろうかなと思います。忘れ字のことの葉。リクエストありがとう。もうほんと大丈夫。携帯壊れてない？でっかく歌いすぎると大丈夫？ノリに乗っちゃった。いや、さっきまで歌ってたのがロッキーだったからさ、結構喉がそっちの喉だったんだよね。誰かの夢。
乙女探してさまよってやがて道となり幾千幾万幾億の英雄は行くいつか失い奪われて消える定めでもそれは忘れられることなくここにある乙女探してさまよってやがて歌われて幾千パチパチありがとうございます。明日明日に手紙歌おうと思います。よろしくお願いします。ありがとう。パチパチありがとうございます。歌ってる途中もプレゼントで応援ありがとうございます。ヨアさんありがとうございます。ありがとう。プレさんありがとうございます。ありがとうございます。ナオさんありがとうございます。しげのりさんありがとうございます。原哲さんありがとうございます。ありがとう。ねそれね赤ちゃんに聞いたあそういうこと一番出る曲ランキングってダントツ1位じゃない。そうだと思う私もいい曲あるよ。うんうん。アイオさんありがとうございます。素敵な顔ありがとう。ありがとう。ありがとう。さきさんありがとうございます。ドクメイさんありがとうございます。まねこさんありがとうございます。ヨークンさんありがとうございます。あそれは危ない、運転気をつけて。はい、森川さんありがとうございます。アイオさんありがとうございます。運転中に寝たら私が原因になっちゃうよ、事故の。あ危ない危ない。それは匿名さん20個もありがとうございます。ありがとう。ネコネコさんありがとうございます。りょうりょうさんありがとうございます。それではね、オリジナル曲いこうと思います。よろしくお願いします。今日は何歌おうかな。うんうんうん。ありがとう。ひろくんさんありがとうございます。カバーありがとうございました。みらさんありがとうございます。山猫さんありがとうございます。ありがとうございます。皆さん応援ありがとうございます。ありがとう。うん、ピンクのジャージで、ほんと白い線が良かったんだけどさ、ドンキーには黒で、あともう一個が白い線だとめっちゃ真っピンクになるの。薄ピンクが良かったから口にした。まあ黒でもかっこいいかなと思って。何歌おうかな、うんうん、久しぶりにね、何歌おうかな、うんうん、やっぱドンキーだよね。ドンキー好きだわ。ありがとう。何曲歌ってないの、なんだろうな。どっかね、塗って白くすればいいのか。最近は、まあいろいろ歌ってないよね。私とすぐりにしとく。ドンキの歌歌えるよ。どっちがいい？どんどんどん、ドンキー、ドンキーホーテー。てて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 てあ、全然わかんなかった。あともう一個、あれそれはさ、あれ違ったっけ、それってドンキじゃないっけ。アピタにも流れてたわ。どんどんどんドンキはドンキなんやけど、あれてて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 、これってアピタにも流れてるんだよね、系列が同じだからね。社会に飲まれ、都会に飲まれ、親の偉大さを知る。てててて、一人泣くワンルーム。でんでるるる、I can do it。ね、結構いろんな、これはドンキではないのかな。うんうんうん。どうぞ、焼き芋ね。
焼き芋の匂いにつられてよく買っちゃうけど、焼き芋は太らないからいいね。ドンキのったらドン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 キーなのね。もう一回さ、そうドンキー行くとね、ずっと頭の中で流れるよね。怖いぐらい流れる。よし。オリジナル曲、私と私から行こうと思います。よろしくお願いします。あ、間違えた。ありがとうございます。歌ってる途中もたくさんプレゼントでもありがとうございます。ありがとうございます。イベント参加中です。ラジオイベントよろしくお願いします。応援よろしくお願いします。現在4位です。じゃあもうちょっと、ありがとうございます。よろしくお願いします。あらふわっちラジオお持ちでしたら、ぜひあの3つ皆さん初めにお持ちだと思いますので、それで応援していただけると嬉しいです。初見さんもこんばんは、よろしくお願いします。あとラスト、オリジナル曲1曲歌ったら終わろうと思います。皆さん遅い時間ですが、今日も来てくださりありがとうございました。ありがとうございます。すみません、今日遅い時間で。で、明日が、明日が最終日なので、明日が最終日なので、明日
く長めの配信しますので、皆さんお時間よろしい時にね、よろしい時だけでも全然大丈夫ですので、はい、見に来ていただけたら嬉しいなと思います。あんまり遅いとね、見に来れないよって方もいらっしゃると思いますので、第1部第2部に分けてやっていこうと思います。いつもの8時からと、あ、ちょっと、どうしよう、8時20分じゃなくて8時からにしようかな。8時からと、で、1回休憩挟んで、で、あの、11時から12時まで、で、あの、第1部第2部に分けてやっていこうかなと思います。はい。早い時間も遅い時間もできるかなと思いますので、皆さん、見に来れる時間にぜひ来てください。はい。じゅんちゃんさん、ありがとうございます。初見です。あ、ありがとうございます。よろしくお願いします。潜らせていただきましたが、かなり最高です。あ、ほんと？嬉しいです。ありがとうございます。あ、娘さんと同い年なんですね。わー。わお。わお。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとう。よかったです。ありがとうございます。いや、びっくり。ありがとう。あ、ぜひフォローよろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとう。うん、ありがとうございます、うん、なので明日は8時から12時の間で、で1回あの1時間30分か1時間ぐらい休憩を挟んで、第1部第2部に分けてやっていこうと思いますので、よろしくお願いします。また詳しい時間はお伝えさせていただきますので、それではオリジナル曲すぐに歌わせていただいて終わろうと思います。ありがとう、徳前さん、ありがとうございます。わちらじありがとう、いた、ありがとう。 OK、よっしゃ、では行きます。あれ、同じ赤い実をつけるすぐりといちご、赤信号が灯る赤く染まる白いシャツ、干渉されない花と人は自ら止まりながら歩く、すぐりが実る明日の先に気がつく自然の匂い、目立たぬ咲いた小さい花に止まる人は誰も、いちごの香り一語も赤く染まっていた、同じ赤い実をつけるすぐりと一語、花も似てると思うけど、みんなあなたを見ている、私と花も咲いている、染まり、 グラデ、 カラー
を添えて。ありがとうございました。ありがとうございます。オリジナル曲すぐりでした。ありがとうございました。山猫さんファンタスティックありがとうございます。ありがとうございます。歌ってる途中もたくさんイベントの応援ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございます。はるさんありがとうございます。みなさんありがとうございます。ありがとう、ありがとうございます。ありがとうございます。やわさんありがとうございます。ありがとう。ごめんなさい。ありがとう、ありがとう。匿名さんもありがとうございます。ありがとう。リル、リルさんからありがとうございます。ありがとう。ヨシさんありがとうございます。原哲さんありがとうございます。ありがとう。なんかワンマン、ね、ワンマンの匂いがするわかるわ、わかる。私も感じる、あのライブ会場の匂い。匂い結構覚えてるんだよね、ずっと。ありがとう。よしのりさんありがとうございます。皆さんありがとうございます。それではまた明日、明日は長い時間やりますので、皆さんぜひ来れる時にでいいので、ぜひ見に来てください。ありがとうございました。今日遅い時間にお時間作って見に来てください。ありがとうございました。また明日お待ちしております。今日もお疲れ様でした。たくさん温かいコメント、リクエスト、プレゼント、ナイス、ありがとうございます。ありがとうございます。それでは皆さんおやすみなさい。バイバーイ。お疲れ様でした。ありがとう。バイバーイ。